多分乗ってると思うんですよ。僕らだけ戦争っすね。よし、行こうか。これ私も。はい。はい、すいません。こんな感じです。よし。船に乗り込みます。あそこ。お、よし。なんかあります。なんだこりゃ。お？わかんない。よし。面かじいっぱい。面かじいっぱい。これ熱海港です。わーい。バンバンバンバカバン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 。守るも攻めるもビーチリンの。これが熱海城です。熱海城。こんな感じですよ。で、これは熱海港ですね。熱海港。熱海港出ます。あ、すごい。
な感じです。25分ぐらいですもんね。さあ、そろそろ上陸です。お菓子いっぱい。お菓子いっぱい。初島に到着しましたね。ここが初島、ここが熱海港ですね。はい。おー、すごい。みんな降りてますね。はい、仙台はこんな感じです。はい。初島到着ですね。初島港っていうのかな、ちょっとちっちゃい港ですけどね、これね。はい。では一旦お別れします。次の動画でこの島の中を探索します。では一旦終わります。さよなら。